仮設を回って、在宅医療だとか、それから、お薬の相談に乗ったり、介護の相談に乗ったり、ご老人1人だと、病院に行くにしても足が大変だったり、待ってる時間もすごい長く大変だったりするかと思うんですが、うちの薬局はそういうふうな方たちのところに往診してくださる先生もご紹介して、うちも無料で。ご自宅までお薬もお届けしてというふうな、そういうふうなことをさせていただいているので、事業化っていうことを仮設の方は知らないんですね。で、ちょうど仮設ができたばっかりなので、仮設の人たちもお隣に誰がいるかわからない状態のところに入っていくので、どこの誰が来たんですかみたいな最初感じはなかったんですね。なので、まずはその何のために伺うかっていう、まず説明をしなくちゃいけないと。で、説明会の日取りを決め、それから伺うみたいな形で始まるんですね。去年の11月から始まって、2月までに一応全部回りました。24年度も委託をいただいたので、あとはまた本格的に、それこそ本格的に一軒一軒のお家を回れたらいいと思うんですが、孤独死とかいろいろあるので、老人を1人暮らしのところとかを重点的に、区役所とか、それから保健師さんも回ったりしてます。保健師さんとか地域包括の方も回ったりしてますので、そういう方たちとこう連携して、これからが本格的にそういうふうな方たちと協力し合っていくのが必要になってくるのかなっていうふうに思う。橋渡し的な役割ができたらなっていう、その集会所で集まっていただいて、お話をしたりする中でできたらいいな。隣の人のが病気でもうわからないでいたりとかいうことがないような、そういうふうなね、のができたらいいなって。